こんにちは、コーヒーの川島です。本日も、ギフトショー2024秋に出店させていただいております。また新商品出ましたのでご紹介をさせていただきます。まずこちらメッセージブーケシリーズのご紹介です。今まで僕たちの商品お手に取っていただいた方は分かるかもしれないんですけど、どちらかというとイラスト調チックのものが多かった中で、今回あえてリアルな花のもの、写真を利用させていただきました。今までと見え方が違うっていうのがまず一つポイントかなと思います。そして二つ目のポイントが、ありがとうございます、そしてお世話になりましたと言って、その今までどちらかというとありがとうとかほんの気持ち、その一言で終わっていたところをございます、お世話になりましたという丁寧語っていうところで今回付け加えさせていただいたことで、より感謝の気持ちを伝えられる、あともう少しご年齢も上の方まで手に取りやすいんではないかっていうところのイメージを込めて今回この商品作らせていただいております。で、3つ目のポイントっていうのが、後ろで見ると分かるんですけど、中身がコスタリカハニーとブラジルショコラって言って、今までブレンドのものを入れてたんですけど、あえてこの商品ストレートの豆そのまま1種類を使っています。なのでよりコーヒーの味わいが感じられるっていうのがまたもう一つ面白さが感じられると思います。で、決してちょっと蜂蜜とかショコラってチョコレートとか蜂蜜が入ってるわけではないんですけれども、あくまで嗜好品としてそう感じる方が多いよとか、イメージなので、そういったそれぞれの感じ方を楽しんでいただけるのも一つ魅力かなと思いますので、ぜひこちらの商品ね、ギフトシーズン特に向いた商品ですけれども、それ以外の時でも少し感謝の気持ちを伝えた時にぴったりだと思いますので、ぜひお手に取ってみてください。続いてこのレターギフト、昨年ですかね、猫のシリーズから始まりました。このレターギフトのシリーズに新しいシリーズ加わりました。その名もレターギフトの彩りということで、今回の猫のものと違って今度和柄ということで、また見え方がね、新しいのが特徴かなと思います。で、和柄って今まで僕たちもなかったんですけれども、新しいテイストを用いることで、実際もう発売開始直近でさせていただきましたけれども、和柄を求めてたっていう声たくさんいただいてます。で、今回のギフト賞でも結構ね、引き合いがすでにいただいてる商品なので、ぜひお手に取っていただきたいんですけれども、という特徴がありがとうございます、お世話になりました、ほんの気持ちですね、丁寧語と和柄を合わせる、より一つ一つのギフトとしての重みと気持ちの込め方っていうのがまた変わってくると思います。で、日本の和柄を入れることで、よりその日本の美意識を余すことなく表現してますので、一つ一つそういったギフトに向けてぴったりかと思います。中身に関しましては、この中に2つのドリップバックコーヒー、はい、入ってますので、これだけで十分ギフトとしても成立する、もちろんギフト組としてもとても可愛らしいものになっているので、ぜひお手に取っていただきたいです。で、そこにお年賀っていうところもあるので、お正月に向けて季節商品として買い取っていただけると大変ありがたいので、ぜひご検討のほどよろしくお願いいたします。はい、続いて、弊社のクリスマスお正月商品と季節商品、今回リニューアルをさせていただきました。まずクリスマスから 4SKU になりましてご紹介します。まずこのサンタハットシリーズということで、もうこれ見てわかるように、もう本当に一目でクリスマスっていうものがもう分かる商品になってると思います。で、可愛らしいパッケージなので、本当にこれ一つでね、もうクリスマスにぴったりな商品で、実際今回のギフトショーもうすでにたくさんご注文引き合いいただいている商品がこのサンタハットになってます。可愛らしい商品で、メリークリスマス、サンタクロースが入っているので、幅広い、若い方から5年齢の上の方まで幅広い世代で手に取りやすい商品として、ぜひ今期注目の商品なので、ぜひ検討してみてください。続いてまたテイストの違ったメリークリスマスコーヒー、シャンパンゴールドとスパークリングレッドということで、もう見てわかると思うんですけど、すごい光沢のあるキラキラしてる商品です。もうこれだけでね、クリスマスのパーティーにぴったりなようなイメージで、中身もコクのある
コーヒーなので、まあ、例えばクリスマスケーキとかと一緒に楽しんでいただけると思います。で、あの先ほどのサンタハットと比べて、まあ、少しシンプルなデザインであるんですけれども、例えばブランケットとかギフト組にぴったり、それだけでクリスマスのギフトとして成り立つ商品なので、そういった単品でない使い方っていうことも、あの一つ方法としてあると思います。ぜひお手に取ってみてください。クリスマスね、あの4種類ありますので、それぞれのお店の出し方っていうことでいろいろ用途あると思います。その中で検討していただければと思いますので、よろしくお願いします。もう一個季節商品のご紹介です。お正月からに向けて、あとお祝いごとに向けての、商品、福ブレンドコーヒーということで、まあ、その名もう福っていう文字がね、目にしっかり入ってくるので、もう縁起がいいイメージが一番に入ってくると思います。で、お正月から始まるこの椿の商品をそのままモチーフにして、ただ色違いでなく少し和によった商品と洋柄で、色も少しシックなものと可愛らしいものっていうところの違いを持たせたシリーズということで、ある意味並べていただくと面白さもあるこのシリーズになってますので、実際あの、まあ、先ほどの和柄と一緒ですけれども、実際今回、まあ、和柄と服っていうところでもうすでにお取り扱いいただいてるところもあるぐらいなので、ぜひお祝い事、お正月、七五三とかにも使っていただけたらありがたいです。